はい、動画をご覧の皆さんこんにちは。いつも YouTube チャンネルをご視聴いただきまして誠にありがとうございます。本日は2021年12月の2日木曜日、現在時刻が17時04分です。本日も金融経済世界情勢について語っていきたいと思います。今日のマーケットですが、まず本日の東京株式市場、日経平均株価182円安でした。反落ですね。0.65% 下落いたしました。終わり値が 27,772 円で取引を終えました。今日の東京株式市場ですけれども、変異型ウイルスへの、ね、警戒感が根強くあるというところですね。日経平均株価ですけどもね、182円安ということでですね、これがですね、10月の7日以来およそ2ヶ月ぶりの、ね、安値となりました。変異型の、ね、ウイルス、オミクロン型の、ね、感染拡大の警戒感が、ね、依然として強いというところですね。まあ、リスク回避的な売りが、ね、出ました。日経平均株価ですけど今日は、ね、300円近く、ね、下げる場面もありました。で、一方昨夜のアメリカ株式市場なんですが、昨夜のアメリカ株式市場がですね、下落してしまいま大きく、ね、下落してしまいましたね。ニューヨークダウ461ドル安、1.34% のね続落でした。終わり値はね 34,022 ドルでしたね。で、一方ナスダックもですね283ポイントね大きく下がりました。 1.83% の下落ということですね。ニューヨーク株式市場がですね非常に難聴なね展開とねなってしまいました。ニューヨークですけれども、ニューヨークダウですね、オミクロン株の感染がねアメリカでね初めて、確認されました。それによってですね400ドル超えのね値下がりだったということですね。昨日のアメリカ株式市場なんですけども、変異型の、ね、ウイルスオミクロン株のね感染者がアメリカでね初めて出たということがね確認されたことを受けまして、売りがね一気に増えました。ダウ平均ですけどもね400ドルをね超える値下がりとねなってしまいました。1日の、ね、ニューヨーク株式市場ですけれども、ね、461ドル安ということです。午前中にですね買い注文が、ね、膨らみましたね。で、前日に比べて500ドルを超える値上がりの、ね、場面がありました。それまでですね昨日株式相場ですね大きく売られておりましたので、そこから、ね、反発があってですね、ニューヨークではですね朝方はねニューヨーク時間の朝方ですけどもね高くね推移しておりました。ところがですね午後になってですね、変異ウイルスのオミクロン株の感染者がねアメリカで初めて出たということが確認されてですね、それによってですねアメリカ経済の伸ばす経済のね影響ですね、この警戒感から売り注文が増え、ね、値下がりに一気に転じました。前日までにですね652ドルねアメリカ株式市場は下げておりましたので、その反動でですね自立反発の買いが、ね、朝方は入っておりました。で、前日に、FRB ですね、米連邦準備理事会のパウエル議長がですねテーパリング金融緩和の縮小のねこれを加速を示唆したことによってですね売りを誘ったんですけども、今月のですね、米連邦公開市場委員会 FOMC ですねの結果を確認したいということで、まあ、一段のね売りはね、限られました。ただですねその流れが変わったのがね、昨日のアメリカ時間の午後でしたね。オミクロン株が米国で初めて確認されたことということによってですね、一気に株価はね値を崩してしまいました。昨日のアメリカ株式市場ですけれども、ニューヨークではですねこのように大きな、下落となっておりますね。ダウ平均ですけども一時ね650ドルをね超える場面もありましたね。で、値下がりがですね2日間で1000ドルをね超えるというところですね。で、 IT 関連のねテック関連の多いナスダックもね、反落と値下がりということでですね。で、こちらがですね米国株のヒートマップになりますけれどもね、まあ、赤が下落してるんですけれども、まあ、緑が上昇してるので、まあ、緑ポツポツとありますが、まあ、全般的に下落していると。で、大きく下落してるのね Facebook ですね、メタ 4.2% を下落しております。で、テスラモータースもですね 4.35% 下落と、ここら辺の下落の、ね、幅大きいですね。マイクロソフトは 0.15% 下落、アップル 0.32% 下落、
Google も 0.6% 下落、 Amazon も 1.81% 下落というところですね。あと半導体の NVIDIA も 3.8% 下落しておりますね。ちょっと下落がねきついかなというところですね。景気敏感株、ハイテク関連株ですね、アメリカ株式市場はね売られる展開となってしまいました。で一方ですね、ま、株式相場の方はですね非常に今、このオミクロン株に加えてテーパリングですね、 FRB のパウエル議長がですね急にちょっとこうタカ派的なね、意見になったということでですね、これまでね、あのパウエル議長どちらかというとこうちょっとハト派的な柔らかい物おじでですね相場とやり取りしてたんですけども、つい先日ですね、再任が決まりましたよね。バイデン大統領がパウエル議長をですね再任したんですけども、この再任が決まった後の今回の発言だったわけですが、急にですね、タカ派的な言葉になったということで、ちょっとですねこのテーパリングであり、金利の利上げですね、これがですね、まあ、来年、もう結構ですね早い時期にね利上げ、夏場、もともと従来ですね夏場ぐらいはですね相場を織り込んでいたんですが、もしかしたらこれがね早まるかもしれない、例えばこうね6月とかですね、まだ結構こう本格的な夏場の前になるかもしれないというところもあります。テーパリングはですねもうすでにですねもう4月ぐらいに終わってしまうんではないかという、そういうね、懸念もありまして、まあ、特にやっぱりテック関連の銘柄などにね売りが出ているというね状況ですね。非常に今株式相場の方はですねこの2つの要因ですね、テーパリングというか金利の利上げですね、来年の金利の利上げの懸念、この金利の利上げが何回あるのかというところですね。で今オミクロン株のこの不透明さ、この2つの要因でですね株式相場は軟調に推移しております。一方仮想通貨市場なんですが、仮想通貨市場はですね、まあ結構頑張っております。まあ、ビットコイン現在 56,827 ドルということで、まあ、昨日とねほぼ変わらずの 0.47% の下落なので、まあ、昨日とはねそんな変わらない価格で仮想通貨市場は比較的頑張ってはいるんですが、まあ、このねオミクロン株、そして今のか、テーパリングではなくて金利の利上げですね、 FOMC の舵取り、FRB の舵取りですね、パウエル議長の舵取り、ここら辺の懸念がですね今テーパリングの縮小、それで金利の利上げとね、出ておりますので、仮想通貨市場にもね影響を及ぼすんではないかというレポートが出ております。こちらのレポートですね、オミクロン懸念で日米の株式市場の地合いが悪化が顕著になっている今ですね、仮想通貨市場もつれ安の展開になるんではないかということですね。今頑張っている仮想通貨市場なんですけども、やっぱ株式相場がですね地合いが悪化しているというところで、そこに、ね、引っ張られる形でね、仮想通貨市場もねつれ安になるんではないかというところことがね言われております。まあ、このオミクロン株が、ね、流行したデルタ株を、ね、上回る感染力を持つ可能性があると、ね、これは専門家の意見が、ね、もう出ておりますの で現在世界的に普及するワクチンの治療薬が効きにくいとされる、ね、変異種とあって、その毒性や新たなワクチンに対する見解や入国禁止措置というところが、ね取られておりまして、そこはそれによってですねサプライチェーンの混乱などで世界的に先が不透明感が今強まっているというところですね。で回復基調にあった実体経済の影響が懸念される中ですね、株式市場に対する市場心理の、ね、悪化ですね、これがビックス指数と言われるやつなんですけども、恐怖指数とも、ね、言われているんですけども、その恐怖指数が現在32まで、ね、急上昇しております。これマーケット全体のこの不安心理がね広がってるということをね表してるんですけど、このねビックス指数ですけども、この恐怖の目安が20とされ、これがですね2008年の10月のリーマンショックや2020年昨年のね3月の第一次コロナショックでは80をね超える場面もあったというところなんですね。で現在ですね、まあ、この目安が20と言われるところで、この恐怖指数がね32までね上昇してきてるというところですね。今、まあ、市場心理が非常にねその恐怖を感じてるというところもありますね。なのでですね、その、まあ、ヘッジ的にですね、今
投資しているものを、ね、売るといって現金に変えるという動きがですね結構進んでおりますので、この株式相場の下落、まあ、恐怖による下落ですね、それでですね、仮想通貨の方も売られるんではないかというところですね。昨日までね、反転していたビットコインやイーサリアムなんですけども、仮想通貨市場もね、このちょっと反落のね動きをね強めているというところですね。さらなるリスクへの備える追徴回避を売るため手元資金を確保して、米ドルなどね現金化のね需要が高まっていると見られているというところですね。でまあ、さらにですねこのテーパリングですね、金融緩和の縮小に関する FOMC じゃなくて FRB ですね、 FRB 当局の発言のねこのタイミングがですね、パウエル議長のこの発言のタイミングがね、まあ、ちょっとね悪かったかなというところもあるんですけども、まあ、そういったところもあって投資家心理をね圧迫しているというところですね。で、まあ、まあそういう感じで、日米で株式市場の先行き透明感がね増しているという状況でございます。それに伴ってですね、仮想通貨市場なんですけども12月はですね、こちらが年末年始のまあ換算相場となる中ですね、強気をね見ている向きもね多いんですけれども、まあ、ただですね今税金ですね、この年末がまあ税金のねこの締めとなりますので、まあ、手締め売りのね売りが出やすいというところもありますよね。利益がね税金対策でこう売るとね得るところもありますので、まあ、そういった点でもね上値はね重くなるかなというところですね。まあ、当面はですねこのオミクロン株関連のヘッドライン、そして、株式市場の、ね、動向が、ね、かなり、ね、重要視されるんではないかなと思いますね。そういう仮想通貨市場の現状でございます。それではですね仮想通貨関連の、ね、現在入ってきているヘッドラインニュースを、ね、見ていきたいと思います。こちらがですねジャック・ドーシー氏ですけれども、を率いるスクエア社がですね、なんとですね、名前をね、ブロックに改名するということですね。このブロックというのはですね、ブロックチェーンのね、ブロックというふうに捉えることができます。ジャック・ドーシー氏ですけれども、ね、ツイッターとですね、このスクエア社の CEO を、ね、していたんですが、先日、昨日ですかね、ツイッター、昨日、一昨日ですね、ツイッター社の CEO はもう退任するということを発表したんですけども、現在、この、ね、スクエア社の CEO だけをね、ジャック・ドーシー氏は務めているんですが、こちらのね、なんと、スクエアという名前をブロックに改名ということで、これがですね、12月10日に実施される予定で、株式のねティッカーシンボルというのがあるんですけど、東京株式市場の場合は数字ですよね、数字なんですけども、アメリカの株式相場のようなティッカーシンボルってアルファベットの、ね、組み合わせなんですけども、そのティッカーシンボルはね、スクエアは SQ だったんですけども、 SQ はね変えないということですね。ティッカーシンボルというのはこういうやつですね。マイクロソフトだったら MSFT、アップルだったら AAPL、Facebook だったら FB とか、こういうことがね、これがティッカーシンボルというんですけども、スクエア社はこのままね、変えないということですね。SQ のまんまということでございます。で、まあ、なんといってもですね、このブロックというのは新しい名称なんですけれども、経済的なね、エンパワーメントの志に変わりはないとね、ジャック・ドーシー氏は説明しております。で、スクエア社ですけども、ブロックという名前は、ドーシー CEO の仮想通貨とブロックチェーンへの関心も反映しているということでですね、スクエア社は、ジャック・ドーシー氏が2009年に設立した決済企業で、ビットコインの取引が可能な送金アプリも運営しているということです。スクエア改名に関して、ジャック・ドーシー氏は今後、仮想通貨分散型技術の事業に移る計画があるとされているということですね。で、2日前にジャック・ドーシー氏はツイッターの最高経営責任者 CEO ね、職を退任したことばかりなんですけども、ジャック・ドーシー氏が今後ですね、以前からスクエア社に関するビットコインハードウォレットなど分散型アプリケーションの可能性について積極的にツイートしていることから、今後ブロックチェーン技術に専念する可能性が高いと見られるということですね。まあ、ジャック・ドーシー氏というのは、まあ、インフルエンサーとしてもすごい影響力が、ね、ある方でございまして、まあ、テスラの、ね、イーロン・マスク氏と同様にこうです、ね、まあ、結構ビットコインに対してこう積極的な、ね、発言をしたりです、ね、実際取り入れたり、そういうことをやっている方ですね。なので、ですね、今回はこの
スクエア社、もう結構ねスクエア社というか安定した名前があるんですけどね、ブロックに変えるというところですね。まあ、先日ねフェイスブックがメタにね、メタバースのメタにね名前を変えたというところもありましたが、この企業がね名前を変えるというところで、まあ、本当にすごくですねこの今後の未来にかけるねやっぱりこの社運をかけたね名前だと思うんですよね。まあ、このスクエア社ですけれども、ブロックというのが、まあ、このブロックチェーンのブロックということですので、やっぱりですね今後の先の未来ですね、このブロックチェーンであったりメタバースであったりですね、そういうところが、そういう流れが来るぞということをねこの社名でね表しておりますよね。なのでやっぱりそこにやっぱりいかにお金がね今後集まってくるかと思うところでありますので、今後もですねジャック・ドーシー氏のこの手腕ですね、手腕によってですね、スクエア社解任されたブロックどういう風になるかというところですね、期待していきたいと思います。あとその他の仮想通貨関連のニュースを見ていきたいと思いますが、こちらはですねこれもコインポストさんのニュースですけども、クロアチアの大手スーパーが仮想通貨決済を導入というねこちらの報道が入ってきておりました。クロアチアの大手コールチェーンのねコンズというね、小売チェーンがあるんですけども、1日オンラインショッピングで仮想通貨決済が利用できるようになったことを発表したということですね。オンラインでも食料品や家庭用品などを購入する際に以下の9銘柄を利用することが可能ということで、今後は実店舗でも仮想通貨決済を導入する予定だということですね。その9通貨というのがビットコイン、イーサリアム、リップル、ビットコインキャッシュ、ステラ、イオス、テザー、USD コイン、ダイということですね。なのでまあ、結構ね多くの9銘柄というのが多いですよね。大体ここまで今まで取り入れた企業といったらこの決済手段としたらね、まあ、4通貨とかそういうところがね、あったり、まあ、ビットコイン、イーサリアムのみだったりとかねそういうところもあるんですけども、今回のこのねコンズですけども、9通貨というところですね。でコンズというこの小売店なんですけども、大手小売店なんですけども、クロアチアの中にね700店以上ね運営するスーパーマーケットのチェーン店だということらしいですね。なので700店舗以上あるということで大きいですよね。でこれがですねバルカン地域でも最も大きい食品製造小売業のグループの会社で、観光客もね多く訪れるということですので、まあ、観光客がね来た場合にやっぱりその自国の通貨ではなくですねこのビットコインでやっぱり決済できる、仮想通貨で決済できるということは非常にやっぱね大きいと思いますよね。なのでこのような流れがですね、まあ、今回クロアチアのね、まあ、小売チェーンということであったんですが、まあ、こういう流れはですね今後まあ世界中でですね、ますます加速していくんではないかと思われます。それではですね次の仮想通貨関連のニュースですけれども、こちらがですねメタバース上の仮想の土地 NFT ですね、それが先週1週間で取引高が1億ドル以上になったということをね、これタップレーダーさんの方でですね、これがレポートがね出ておりました。タップレーダーによると4つのブロックチェーンのベースのメタバースプロジェクトで仮想空間の土地である非代替性トークン NFT の取引高が先週1週間でですね1億ドル以上に上ったということですね。これがですね11月30日の投稿によると11月の22日から28日の1週間の間で、サウンドボックスやディセントランドの、ね、4つの、ね、プロジェクトでの取引額が合計1億500万ドル以上に急成長しているということですね。でトレーダーは、ね、6000人となっているということで、これがですね間違いなくメタバースの土地は NFT 業界の中で次の大ヒットだということを、ね、言っておりますね。記録的な売却額と上昇し続ける価格はクリプト業界の中でも、仮想世界のが新しいトップ商品であることを示しているということですね。これかなり力強いこのデータに基づいたレポートなんですけどもね、サンドボックスの取引高がですね8656万ドルでということでね一番多いというところですね。この7日間の取引の大部分をねやっぱサンドボックスが占めているということですね。でこの4つのメタバースプロジェクトなんですけども、全てねこれがねイーサリアム上のねブロックチェーン上にね構築されているということですね。まあ、その他ねソラナであったり他のチェーンのプロジェクトでも勢い増し始めているということです。タップレーダー
はですね、サウンドボックスやディセントランドのような仮想世界の注目は Facebook のメタへのリブランドから始まったとしている指摘しているということですね。まあ、Facebook はですね、先月名前をメタに、ね、変えたわけなんですけども、今そこからですね、急にこのメタバース関連ですね、すごくね、風が一気に強烈な風が吹いてるんですけども、まあ、これ実際にですね、このわずか1週間でですね、1億ドル以上のね、この取引ということで、今本当ね、土地をね、買いたい買いたいという人が多いんですね。この仮想空間上のね、土地をね、買いたいという人が多いということですね。ますますやっぱりここのね、今まだまだお金が今集まり始めたばっかりなので、これはかなりのね、市場規模ね、規模に膨らんでいくんではないかというふうなことが予想されております。続いてのニュースですけども、こちらもコインテレグラフジャパンさんからのニュースなんですけども、メタですね、メタ、Facebook で仮想広告の対象を拡大ということでございます。Facebook から名前を変えましたメタですけれども、この Facebook の中でですね、まあ、Facebook というのは SNS ですね、ソーシャルメディアなんですけども、その仮想通貨を宣伝するための広告を、ね、掲載する際の資格要件を拡大し、企業がデジタル資産製品を販売する際の自由度を高めているということでございます。でメタ社なんですけども、昨日ですね、1日、これまで3つしかなかった広告主からの規制ライセンスを27に、ね、7つに、ね、認めたということですね。これによって仮想通貨を、ね、宣伝するための広告掲載の申請が多く受理されることになるということでございます。変更前はですね、ごくわずかの企業のみしか Facebook に、ね、仮想通貨に関する広告が掲載できなかったんですけどもね、まあ、かなり、ね、自由度が広がったということですね。まあ、このFacebook ですね、まあ、かなり、ね、多くの世界中で多くの、ね、ユーザーを持っているというところでありますので、そこにやっぱり広告が、ね、出せるかどうかというのは、ね、大きいことでありますので、まあ、こういうふうに、ね、まあ、広告に対しても自由度が、ね、広がっていく、まあ、もちろん規制もいろいろあるんですけども、というところありますね。まあ、何しろこの Facebook は、ね、この SN、ソーシャルネット、ソーシャルメディアの、ね、この名前からメタバースの名前を変えておりますので、このまあ未来ですね、まあ、未来を見つめて、このメタですね、メタは メタ社ですけどね、メタ社はこの Facebook の中で広告、仮想通貨の広告化にね、やっぱり多く載せたいんではないかなとね、思われますね。そういうふうなね、現在の仮想通貨関連の最新のヘッドラインニュースでございました。それではですね、他のマーケットをちょっとね、見ていきたいと思いますが、ニューヨークダウのですね、現在先物の価格ですね、先物は150ドル高、現在時刻が17時27分ですが、ニューヨークダウの先物は165ドル高、 0.49% 今ね、先物のは上昇しております。ナスダックは57ポイント 0.36%、 先物は今ちょっと上昇しておりますので、一旦のこの株価の下落がね、ここでね、止まってくれたらいいなと思うんですけどもね、そういう動きとなっております。現在の為替ですね、為替はドル円は113円と208円ですね、少しドルが買われ、若干ドルが買われているというところですね、まあ、113円台、まあ、今後のテーパリングによってですね、金利が、テーパリングが終わり、そしてこのその後ですね、利上げが来年まあね、ほぼ、行われることは、もう行われることは間違いなくて、これがまあ何回行われるかというところなんですけど、なので傾向的にやっぱりドルが買われやすいと思いますよね。ドルが今113円ですけども、やっぱドル高に、ね、なりやすい傾向あるんですけども、まあ、現在ですね、まあ変異型のウイルスなどもありますので、まあ、そういう考えもあって、ね、ドルは、ね、下がっておりますね。まあ、それと同様にですね、アメリカの金利ですね、長期金利、アメリカの10年債国債長期金利ですけれども、現在 1.451% とですね、1.4% 台まで、ね、落ちてきましたが、やっぱ長期金利も、ね、上がりやすい傾向にはね、今後の FRB の舵取りを見ると、ね、思われるんですよね。なので、この長期金利の、まあ、急激な上昇は、ね、ちょっと、ね、要チェックかなというところですね。まあ、ここら辺の、ね、1.45% あたりで、落ち着いていればですね、まあ、株式相場や仮想通貨市場にとっても、ね、そんな影響はないと思いますが、あとね、この為替の方もですね、このドルがね、買われ、あまりドル高になっていきますと、仮想通貨市場に対してはネガティブになると思われますので、ね、ここも要注意でございます。あとね、原油ですね、
原油66ドル、1バレル今66ドルですね、まあ、急速にね、原油買われてたんですが、今回のですね、変異型ウイルスによって、まあ、かなり値が落ちてきましたが、これもやっぱり原油もね、上がりやすい傾向となっておりますがね、いずれにしてもですね、まあ、上昇、まあ、100ドルに、ね、行くんではないかとか言われてるんですが、まあね、急激なね、急激な値上がりだけはね、このね、いろんなコモディティにしてもですね、為替や金利にしてもそうなんですけども、急激な値上がりだけはですね、警戒していく必要があるかなと思いますね。まあ、じわじわとね、原油もね、上がっていくかもしれませんね。そういうマーケットの状況でございます。それではね、仮想通貨の、ね、現在の、ね、価格帯をね、見ていきたいと思います。17時29分現在、ビットコイン価格が644万1000円、まあ、昨日と比べると 0.48% の下落ですね。まあ、株式相場が結構大きく下落している中、ビットコインは小幅な下落ということで、まあ、結構やっぱりね、底値の硬さは、ね、意識されてるかなという感じですね。イーサリアムは51万8000円、イーサリアムは昨日ね、大きくね、上昇しましたので、今日はね、ちょっと反動で 3.6% ね、売られておりますね、下落となっております。バイナンスコインは70,880円、 1.07% ね、バイナンスコインは下落しております。ソラナ強いですね、25,195円、 2.09% ね、上昇しておりますね。カルダノエダは174円、カルダノエダは 2.71% 下落です。リップル XRP は109円、ちょっと下落の幅大きいですね、 3.42% リップルは下落となっております。ポルカドット4,014円、ポルカドットも下落の幅大きいですね、 6.1% と大きな下落となっておりますね。ドージコインは23円、ドージコインも下落大きいですね、 4.36% 下落。アバランチェが下落大きいですね、13,192円、 7.13% ね、アバランチェは下落となっております。で、柴犬コインは 0.004円、 6.75%、 柴犬コインも下落の幅がね、大きくなっております。そうですね、あと目立ったところ、そうですね、ライトコインは23,002円、ライトコインちょっと下落大きいですね、 4.66% ライトコイン下落となっております。ビットコインキャッシュは 63,835円、 1.49% ビットコインは下落ですね。アクシーインフィニティ 15,093円、 3.65% 下落ですね。ディセントランドマナー、メタバースのディセントランドマナーですけど、497円、 4.11% 下落ですね。ステラルーメは36円、 5.36% 下落ということですね。仮想通貨市場ですね、まあ、ビットコインがですね、やっぱ結構銘柄的に大きな銘柄下落してるんですけど、ビットコインが小幅な下落というところで強いかなというところですね。あとこちらはコインチェックさんの販売所の価格ですけれども、イーサリアムクラシックは5772円、 4.12% 下落です。リスク上げてますね、484円、 23.17% リスクは今上げておりますね。ファクトムは198円、 1.19% 下落。ネムは18円、ネムは 3.8% と下落となっておりますね。モナコインは185円、モナコインも下落大きいですね、 10% 下落しております。クアンタムは1686円、クアンタムは 8.09%、 クアンタムも下落の幅大きいですね。BAT もね、163円、 8.87% 下落の幅大きいですね、 BAT ですね。 IOST は 4.6円、 IOST は 0.26% 上昇となっておりますね。エンチンコイン387円、エンチンコイン400円割りましたね、 5.8% 下落です。OMG は930円、 OMG も 5.58% 下落、大きいですね。パレットトークン50円、パレットコートークンは 3.15% 下落ということで、ちょっとですね、アルトコインがですね、弱いですね。アルトコインが今、ね、弱い展開、ビットコイン今ちょっと緑になっているので、これプラスに切り替わっておりますが、アルトコインが今日は、ね、弱いかなという展開ですね。まあ、そんな中、ビットコインは踏ん張っているという展開でございます。
それではですね、その他のニュースですけれども、こちらはですね、南アフリカで11月の感染例の7割が、ね、オミクロン株だったということで、今急速に、ね、南アフリカでは拡大しているということですね。世界各地でですね、感染が広がってるんですけれども、この変異株のオミクロン株なんですけども、南アフリカ国立感染症の研究ではですね、1日にですね、同国の11月の感染例の 74% がね、オミクロン株だったということですね。10月時点ではデルタ株が 92% を占めていたんですけども、急速に、ね、オミクロン株に、ね、置き換わっている実態が、ね、浮かび上がっているということでございます。南アフリカでは1日1日に8651人の新たな感染者を確認し、1週間前ですねと比べて6倍以上に、ね、増えているということです。で、南アメリカのアフリカの専門家は、オミクロン株のデルタ株よりも感染力が高い恐れがあると見て、重症化の度合いやワクチンの効果について、まあ、詳しい調査を、ね、しているということでございます。まあ、このようにですね、まあ、もともとこの最初に出たのが南アフリカだったんですけども、まあ、それが、ね、南アフリカの国内では、ね、大きく広がっているというところなんですよね。まあ、これが今ヨーロッパの方でも広がりつつあり、日本やアメリカでも、ね、感染者数が、ね、日本でも2例目2人目が出ておりましたので、ね、そういう形でですね、まあ、今水際対策で、頑張ってはいるんですけども、なかなかこの感染を防ぐのは、ね、難しいというところは、ね、実際に、ね、あるかなと思いますね。今日はですね、まあ、入ってきているニュース関連としましては、そういうところでございます。まあ、今夜のね、またアメリカ株式相場がここまでニューヨークダウといった1000ドル以上、ね、2日間で下落しておりますので、これが反発がなるかどうか、もちろんこれはこの変異株の、ね、動き、新しい情報であったり、また今週はですね、米雇用統計がですね、4日にありますよね、発表されますよね、まあ、その数字であったりですね、で今月はさらに FOMC もありますので、そこら辺のね、パウエル議長のね、発言などによって、どういうふうな、ね、なるかというところで、まあ、そこら辺によってですね、相場全体が、ね、大きく動く可能性があると思いますのでね、しっかりとですね、確認していきたいと思います。はい、以上、本日は2021年12月の2日木曜日、金融経済世界情勢について語ってみたでございました。それではこの動画が良かったと思う方、チャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。